こんにちは、平田フットボールクラブでございます。さあこの時間は J2 ラストですね、42節まで、やってきました、42節最終節の模様をプレビューしてみたいなと思っておりますが、まあ本当にあの今シーズンは、まあ、コロナの云々もありまして、J2 も中断があったりとかいろいろありましたけど、本当にこういろんな方のご尽力もありまして、なんとか最終節まで来れたっていうのは本当に、まあ、僕どこの関係者の人ともお話ししたりするときあるんですけど、やっぱ観客の皆さんのそのこう何ですか、みんなで協力しようっていうところもなんか素晴らしいなという感じがして、本当に今ヨーロッパとかではまだ無観客だったりするんですけど、こうやってお客さんが、まあ、ある程度こう制限された中ですけど、その中でなんとか最終節まで来れたっていうのは本当に、みんなで頑張ってやっとここまで来れたなという感じがします。まあ、最終節、まあ、昇格2チームは決まっておりますが、まあ、ホーム最終節のホーム最終戦のチームもありますし、そこはそこでまたちょっと楽しんでいきたいなと思っております。それでは早速いきましょう。用意スタート。はい、ということで、一覧ご覧いただきたいと思います。こんな感じでございます。さあそれでは上から見ていきましょう。栃木、岩田、9位栃木と6位岩田のゲームということになります。これ順位は、9位が栃木、岩田が6位なんですが、勝ち点で言いますと栃木が58、岩田が60なので、勝てば栃木が岩田を上回るということになります。これ勝てば栃木順位がもしかしたら他のチームの状況もありますが、今9位ですがかなりこう上に行く可能性もあるかなということで、関西スタジアム栃木でのゲームということで、前節田坂監督がおっしゃってましたけど、この残りの2試合、千葉戦が準決勝、そしてジュビロ磐田戦が決勝だというような話をこう選手にされたということで、その千葉戦に勝った時にやっとこう決勝に行ける切符をつかんだと、あとはこう磐田と戦うだけだという、本当にあの辺りはこう選手のあのモチベーションを上げるのはやっぱ田坂監督うまいなっていう、感じがいたしました。岩田がボールを持ちながら栃木のプレス、これ最終戦ですから栃木かなりいくとは思いますけども、どんなゲームになっていくのかちょっとこう楽しみにしたいと思います。16位大宮と10位新潟のゲームですね、大宮ホームのゲームということになります。大宮の方は前節徳島で、敗れてこのホーム最終戦ということになりますが、まあ、本当に大宮こう中盤から前の方は本当に大宮のユース育ちの選手も非常に多いので、いやもうそら選手もねなんとかホームで勝って終わりたいという気持ちは絶対強いと思いますし、新潟の方はね6戦勝利がなくてこれ現在3連敗中なんですね。RX 新潟非常にこう昇格争いもしてましたし、いい順位で過ごしてきたと思うんですけど、現在10位でここちょっとこう冷静に見てみますと去年も実は新潟10位なんですね。だからここ終盤ちょっとこの6試合勝ててませんけど、なんとかやっぱりこうせっかく今シーズンいい戦いしてきましたから、なんとか勝って順位を一つでもなんか上げるような戦いしたいだろうなという、そんな感じがいたします。せっかくいい戦いですし、まあ、サッカーの内容も変わってきましたからね、さあその戦い大宮新潟どうなるでしょうか。15位千葉と5位北九州のゲームということになります。千葉は、前節4戦ぶりの、敗戦ということになりましたが、ラストホームゲームということになります。北九州は2連勝、まあ、北九州は、まあ、多分前からアグレッシブにある程度行くでしょうけど、まあ、千葉も守れます。守った後に、まあ、前線に、まあ、このタレントもいますから、いかに耐えてそこに持っていけるかというところ、北九州も、2連勝できてラストどういうゲームで締めていくのかちょっと注目してみたいなと思っております。12位東京ヴェルディは11位水戸とのゲームということになります。まあ、順位も近いですし、勝ち点もヴェルディが54、水戸が55と、その差は1つということになっております。ヴェルディの方は6戦勝利がない、水戸の方も2連敗ということでこの最終節を迎えるということになって、まあ、どちらもこうアグレッシブなスタイル、特に水戸の方は、徳島と並んで J2 でここまで、得点トップですからね、得点力あるという中で、ただここ2試合は得点できていないというところで、どれぐらいこうアグレッシブさを出せるか、まあ、ヴェルディのスタイルはスタイルでまたありますから、そのまたスタイルの
ぶつかり合いになるかなと、そんな感じがいたしております。さあ4位甲府、18位岡山のゲームということになります。これ今僕4位と言いましたけど、甲府、まあ、もちろんその昇格争いというところにこううまく最後の方は絡んでいけない部分はありましたが、そしてまあ引き分けが多いという部分もありましたが、順位は4位で、ここに来ているというところ、ここは結構見逃してはいけないかなという感じがいたしております。まあ引き分け多い中、しっかりと勝ち点は重ねてきたからこそこの順位にあるかなというところで、最終節、しっかりと勝って、まあ、勝てば、4位を、あ、でも北九州と勝ち点は同じか、わあ、これはもうぜひ勝って、で得失点の差が、甲府の方が、あ、そうか、甲府の方が北九州、あ、プラス2多い、これ勝ちたいですね、この甲府は。でただ岡山の方はこちら、9戦勝利がないというところで、このアウェー4連戦がね終盤に来て、これはラストもアウェーなんですけども、ここは岡山もしっかりとなんとかこう戦って勝ち点を、奪いたいかなという感じがいたしております。さあ、13位松本と21位愛媛のゲームということになります。松本の方は3戦負けなし、まあ、前節はね雪の中の大変な、ゲームでありましたが、で今僕は13位って言いましたけど、松本も今シーズン大変でしたよ。でもこのなんとかやっぱあの柴田監督の手腕って言っていいんじゃないでしょうかね。13位まで上がってきてますからね、ここしっかりと最後は締めて、シーズン終わりたいかな。で愛媛も現在4連敗中なんですけど、やっぱ河合監督若い指揮官、まあ、今シーズン限りというような、話も聞いておりますが、でもやっぱ河合監督がこうやってこう愛媛でチャレンジしてきたサッカーっていうのは本当にもう内容はしっかりとなんか濃いものがあったかなという感じもしますし、ちょっとラストどんなサッカーを見せるのかちょっと注目していきたいなと私は思っております。さあそして京都、群馬、8位京都と20位群馬のゲームということになります。京都の方は前節、まあ、ギリギリで追いついたというのはこれホームラストゲームに向けて本当になんとかこう機運が上がるのかなという感じがいたしておりますし、ただ群馬本当に好調ですね。4勝、ここ5戦で言いますと4勝1分け、5戦負けなしで2連勝、本当にこうチーム力、こう辛抱強くこうチームを作ってここまで持ってきたかなという感じで、群馬はこれに勝てば勝ち点を49まで持っていける、まあ、目標50という話でしたけど49まで持っていける、これやっぱ本当に最後のなんか終わり方って結構やっぱ大事っちゃ大事なんでね、本当にこの群馬も、いい戦いを見せてますが、この京都ホームのゲームでどういう戦いを見せるのかというところになります。さあ22位山口は7位、山形を迎えてのゲームということになります。まあ、どちらも非常にこのアグレッシブな、スタイルを標榜するチームですから、かなりこう思い切ったこう攻撃を見せていくのかなという感じですし、山形も、山口は結構今シーズンまた厳しいシーズンでありましたが、なんとかここホームで連勝で終わりたいかなという感じもいたしております。さあ、2位福岡と1位徳島のゲームということになります。まだ優勝は、まだ決まっておりません。1位徳島が勝ち点84、得失点はプラス35、福岡の方は2位勝ち点81でプラスの21、勝ち点の差が3ということなので、これ福岡が勝てば勝ち点で並ぶということになりますが、得失点の差が14ありますので、8点差つければいいの、8点差をつければということで、そんな話をしていたらスタッフが、いや昨シーズンもオルンが最終節すごい取りましたよとか言って言われてましたけど、これまあかなり現実的には厳しいですが、もちろん数字上は可能性はあるということになります。どんなゲームになりますかね。これもしかしたらまだね、福岡がもしかしたら昇格が決まってない形で、徳島も決まってない形で入っていくような可能性もあったわけですが、どちらも昇格が決まってまあ、ある種プレッシャーがない中で、なんか本当にお互いのなんかいいとこ思い切った試合なんかなればいいかなという感じがしますし、僕はそのゲームの内容も楽しみですし、なんか終わった後がどんなこう雰囲気になってなんか終わっていくのかなという、そういうのもちょっと見てみたい気がします。
徳島の方は水戸と並んで J2 リーグここまで、最多得点の67、福岡の方はここまで、最少失点の29、まあ、縦鉾対決と言えますが、福岡の方はここ3戦2得点ずつ取ってますので、実は福岡もここ最近攻撃力が出てますというところ。そして、福岡の方は、ディフェンスライン、ここまで全試合出場の上島選手が出場停止。どんなゲームになりますかね。なんかちょっとこう思い切った、なんか本当に両チームが今シーズンのいいところを出し合うような、そんなゲームになればいいかなと、私は思っております。さあ3位長崎は、17位金沢を迎えてのゲームということになります。長崎は本当に前節、もう本当に辛いこう引き分け、別に負けてるわけじゃないですよ、引き分けなんですけども、J1 昇格を、逃したということで、テグラモリ監督が、今シーズン限りというような、ニュースもちょっと今日朝見ましたけども、その中でラスト本当にどんなゲームを見せるのか、でもここまでこう長崎が繰り広げてきたサッカーというのもね、アディショナルタイムもちろんいただきますよ。いや今シーズン本当にこう長崎がここまで繰り広げてきたサッカーというのも実にこう見事で、本当にこうある種リズメな部分でしっかりと後ろでゲームを作ってビルドアップして前にこう運んでいくというサッカーは、見事だったので、それをこの最終節でもなんかしっかり見せてほしいなという、もちろんメンタルとか精神的には厳しいとは思うんですけども、なんとか、ラストホームゲームで見せてほしい気もしますし、ただ金沢もね、3試合連続引き分けですよ。4戦負けなし、そして3試合連続引き分けですけども、で順位的にも17位というところはありますが、攻撃力も非常に見せた部分もありますし、若い選手の躍動というのもありました。ラストそのあたりもちょっと見てみたいなという感じがいたしております。そして、ラストですね、 FC 琉球対 FC 町田ゼルビアのゲームということになります。FC 琉球の方は、3戦負けなしということになっています。そして町田の方は、2連勝して前節、ラスト、ジュビロ磐田にこう逆転負けを食らうというようなちょっとし、ゲームということになりましたが、FC 琉球なんですけど、14位、現在14位で勝ち点50ということになってますと、これちょっとシーズン序盤ちょっとうまく勝ち点を重ねられていない部分もありましたが、昨シーズンも順位は14位で、昨シーズンは勝ち点49だったので、もうこれで実は昨シーズンの勝ち点を琉球は超えてますと。結構その2019から2020に行くにあたって主力がこう結構徳本選手とか上条選手とかがね、移籍したりとかして結構厳しいシーズンの中だったんですが、その中で例えば池田蓮選手であったりとか、そのあたりの選手がやっぱりこうだんだんとこうチームを動かしていく選手になっていって、そこはやっぱりここは樋口監督の手腕をやっぱりもうちょっとこう称えるべきなんじゃないかなと。でやっぱりこうこれまでの琉球とやっぱメンバーも少し変わりながらも新しい琉球の形も見せてきたという部分では、これは僕もこのゲームで終わって順位はどうなるか分かりませんけど、この戦いというのは実は琉球見事だったんじゃないかなと、私は思っております。その中で池田蓮選手、昨シーズンからいましたけど、小泉選手とかそのあたりがこうまたこのホームでラスト躍動するんじゃないかなという感じがいたしておりますが、ただ町田もね、これもうね負けてますよ。前節負けてますけど、いやもう町田のスタイルでいいとこ見せてましたし、本当に安藤選手もそうですし、もうこう前でいい形をこう見せてるというところで言うと、なんかこう町田らしい戦いもできてるので、最終節も、なんとかこう町田らしい戦いで締めくくりたいなという感じがいたしておりますので、これもどちらのスタイルを多分思い切って出すようなゲームになっていくかなという感じがいたしております。さあそれでは、ラストですが、一応、軽く順位表を見ときまして、こんな感じで、上位、1位と2位ですが、昇格2チームとも決めてますが、優勝をかけてということになります。さっきも言いましたが、福岡が勝てば2位、福岡が勝てば勝ち点では並びます。
ただその得失点差という部分があります。さあ最終節どうなるか、まあ、あとちょっとこの順位勝ち点的には結構近いチームが多いので、最終節の結果によっては、順位が、まあ、上下するのかなという、印象をいただいておりますが、さあ、ここまでやってきました、J2 最終節42節、皆さん楽しんでいただきたいと思います。なんですけどね、J2 の最終節が14時キックオフかな、14時キックオフなんですが、その1時間前に、実は、J3、最終節がありまして、これがまたちょっとえらいことになっております。えらいことになっているというのは、ちょっと順位表ご覧いただきたいと思いますが、ブラウイッツ・アキタ、これはもうとっくの昔にも昇格、優勝を決めております。さあ、この2位にどこが入るかというのが、結構もう絞られてきましたとか、まあ、最終節ですからね、長野2位です。そして3位に相模原、4位に岐阜も、数字上はまだ可能性があるということで、この3チームに絞られましたが、まだ、来シーズンの J2 昇格のもう一枠、まだ決まっておりません。長野、相模原は、昇格すれば、J2 初昇格、特に相模原は、今シーズンようやくその J2 の、ライセンスが、取れたというシーズンになります。長野はホームで岩手戦、そして、相模原はアウェーで今治戦、岐阜はアウェーでガンバ大阪 U23 とのゲームということで、最終節も長野にとってはもう悲願で、これ長野が昇格したら来シーズン信州ダービーが J2 で行われるという、ことにもなりますし、相模原もようやくこの、ライセンスが取れて、J2 の舞台に、その戦う舞台を移せる可能性もある。もう勝ち点差1ですからね。で、岐阜もこれ分かりませんけど、大量得点となればというね、もちろんその、他会場の結果にもよりますがというところで、実は、J2 の方は決まりましたが、J3 の方はまだ一枠が決まっていないというところで、来シーズンその J2 に入ってくるもう一チームはどのチームになるのかというところで、13時から、キックオフになりますが、 J2 よりも1時間前になりますけども、これちょっともう1時間ずらしてくれたらよかったですよね。かぶってますもんね。これなんかどっちかなんかずらしてくれたらどっちもうまくね、見れたとこいう部分はありますが、こちらも、ぜひ注目していただきたいなと思っております。12月20日、J2 は42節、J3 は34節ともに最終節、ご覧いただきたいと思います。どれ見ましょうかね、何でおりますが、ぜひご覧いただきたいと思います。失礼します。皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。